皆さんこんにちは、日高武史と申します。神奈川県川崎市高津区宮前区神奈川18区で活動させていただいております。この度急遽子どもたちの未来のためにということで立ち上がりました未来の党、誰もが希望を持てる未来を、日本の未来のためにということで、滋賀県の加田由紀子知事が代表の日本未来の党、日高武史生活応援パパでございます。私自身はどういう世の中を作りたいのかというお尋ねをよくいただきますけれども、日本人の誇りと自信を取り戻して、日本に生まれてよかったなと思える国を作っていきたい、私にも子供が2人おりますけれども、子供たちの未来を考えた時に我々大人たちの責任を果たしていかなくてはいけない、今の世の中を少しでも良くして、また次の世代にバトンタッチをしていきたい。私のモットーは愚直に、真面目に、誠実にでございます。そして好きな言葉が、元米沢さん、米沢藩の藩主であります上杉鷹山がおっしゃった、なせばなる、なさねばならぬ何事も、ならぬは人のなさぬなりけり。日本一新するべく、今日も地域をあちこちで走り回させていただいております。本当に皆様方から多くのご意見をいただき、懸命にこれからも皆様方と一緒に未来を作るべく頑張ってまいりたいと思っております。やればできる、変えられる、約束を守る政治、頑張ります。どうぞ今後ともよろしくお願いいたします。